ダメ。そうだからな。いや高いものは必要ない。それはやばいっていやこれもね一応電波時計だけど2000円でどこ行ってもいいじゃないの。そうね、そう。2万円そうなの、私もね、本もね、本もいいの欲しいんだけど、手先だけ置いてくるもんで、これだともう本も500円か1000円のものばっかり。